こんにちは、デジタル学芸員のことです。今日はサポートボランティア定例会にお邪魔をしています。よろしくお願いします。そしたら時間になりましたので始めたいと思います。皆さんこんにちは。まず最初、導入部分では、古墳あるいは古墳時代って何なんだというお話から始めたいと思いますが、皆さんもご承知のように古墳時代というのは弥生時代の次の時代、古墳時代の最後というのは次の飛鳥時代と。このようなサポートボランティア定例会は講座や現地見学会などの形で考古学研修が月に1回程度行われています。次が歴史博物館の洗浄室へご案内しますね。ここでは文化財サポートボランティアの皆さんが発掘作業で出土した遺物を洗浄したり、遺物の整理を行っています。作業中すみません。少しお話できますか？洗浄作業をする上でどんなことに気をつけられていますか？断面はこういう刷毛ブラシでちょっと強めに当てて取ってもいいです。表面はダメですけどね。これなんか硬いから、はい、割と力強く洗えるんですけどね。金属製品はどんな仕分けをしていますか？洗うと、錆が、もっとひどくなってしまうから、そのまま。また別途調べて、入れてみます。それは何ですか？これ土器を洗浄したものを仕分けして大腸にしています。ボランティアをしようと思ったきっかけを教えてください。ここの時が好きだったので。どのくらいのペースで作業をされていますか？だいたい週2日ぐらいですね。異物の種類や個々の異物の劣化の度合いなどに応じて洗浄方法もそれぞれ異なります。発掘作業で出土した遺物はこうした作業を速やかに行うことによって適切な状態で管理することができます。ボランティアさんの気の遠くなるほどの根気強い協力を得て発掘作業や整理作業が進められていきます。今回はこのあたりで。それではまたお会いしましょう。動画への高評価やチャンネル登録もお願いします。